こんばんは。こんばんは。2011年10月24日、アコースティックデストロイ後の祭り、皆さんようこそお越しくださいました。2012年ね。ですね、今日はあの我々を魚に、たくさん飲んで、たくさん遊んで楽しんで帰ってください。でも一発目いきますね。一組目は、ザ・オニーニアコースティックです。じゃあよろしくお願いします。こんばんは。あのすげえどうでもいいこと言っていいですか。ここ手形ついとんの見えます。ここ多分ああついてるね。なんで逆なんやろってめっちゃ思ってもんね。あ、それだけです。ほんとどうでもいいことだね。うん。よいしょ。つうかさ、さっきから出演者約1名いないんだよね、はい、あ、ほんまや。弟どっこ行ったんの。わかんないです。吉田兄弟はね、弟、吉田兄弟の弟どこ行った。いや、見てないっすよ。今日なんかちょいちょい電話しに行っとったからね。てか、え、大丈夫っすか。つうか、すんませんおーい。このままじゃ、ちょっと始まってます。見りゃわかるだろう。あー、すんません、ちょっとあのこれがこれで、こんな意味わかんないだろ。ちょ待ってくださいよ、ちょっと誰すか、こんなもん仕込んでた。あ、バナナか。ちょミニグでしょ。ミニさん、え、またっすか。ミニさん毎回毎回バナナの皮ここに捨てやがって。僕じゃないよ、僕じゃ。あれっすもんね、なんかバナナの皮、バナナはなんかエネルギー食やって言うてはばからんすもんね。マジっすか、ニンニンさん。もうあれ、あのバンダレーシューバーかニンニンさんがぐらいにあのバナナ食うから。マジっすか。試合前とか証拠がありませんよ、証拠。あれ弟なんかそれ、バナナに紐ついてね。紐なんかついてた。あーこれ、なんすかあ、ニンジンぶら下がってる。ニンジンがぶら下がってる。へぇ、バナナの皮にニンジンがぶら…ニンジンくんでしょ。動かぬ証拠じゃないですか。ほら、やっぱり。そんな、もうちょっと勘弁してくれよ。飽きませんね、もうこれもう飽きませんよ、もうこれ。いやー、言い訳できない。毎回誰か滑ってんだよね。僕も第2回目の時滑ったからね。あー、もうあれですか、俺らのこと潰そうとしてるんですか。してるね、間違いなくしてる。間違いなくしてる。鬼潰しだよ。後の祭り、今夜、開催。はい、仕込みです。まあね、毎回毎回このバナナ皮滑りをやっててね、このお客さんのこの微妙な反応が僕は好きだよね。兄さん、マヨネーズ的なもん持ってます？
マヨネーズ、マヨネーズ、マヨネーズあるよ。あのいつもライブの前の儀式で俺人参食べるとダメなんで、これ、うん、ああありがとうございます。ストラップ、してよ、ちょっと何このストラップ。よう、ええ、よう、前裏は基本じゃないですか。これあれさ、あのほらなんかちょっとインディアン的な感じでこうええ感じに編み込んでるんですかね。あ、そう生で食う。つうか、なん人参好きなの？うん、うん、ベータカロテン豊富っすよ。しかも油と取ると吸収効率上がるんですよ。さっきね、なんかこうなんかここに入ってたんだけど、なんでこんなとこにバナナがあるんだよ。さっきなんかリハの前バナナ食ってなかった？うん、あ、気のせいか。あの、いつもね、カゴの中に入れて保存食みたいなもんなんですよ。移動するしないといけないんで。まあさっきバナナが皮があそこにあったけど、まあそれはリー君がそんなバナナを顔を捨てるなんてことしないよね。当たり前じゃないですか。まさに人参君だよね。俺めちゃめちゃエゴ人間ですよ。知ってる知ってる。え？まあいいや、うん、どこまで仕込みが続くと思ってるでしょ。これアドリブなんでというわけで始めようかな。まあ、なりにバナナ好きなんですけどねさて犯人は誰でしょう。次回に続く後半に続くぐらいの方がいいんじゃないですか。じゃあ、まだ続ける？いえ始めます。食べましたか？反応がない。サンマはもう食べましたか？まあその反応があったところでどうってこともないんだけどね。で、毎回ここで何を喋ろうかなと考えてんだけど、喋ることもない。だったら喋るなって話だね。まあステージに上がって言うのもなんですけど、まあ今回社員なんで、仲良く元気しな動物エンジェル。
今日は結構外は寒いんだけどね、結構このステージ上ってこのライトとかもあって結構暑いんだよね。え、次は先輩。あっ、なんすかそれ。え、これ木下大サーカスの下敷きだよ。嘘、バリレアやん。レアでしょ。それ、いつ持ったんすか。これは、まあ神戸に来る前に僕は静岡に住んでて、この時に町にサーカスがやってきたわけですね。まあ、僕はまあサーカス顔のこの顔を見て分かるようにサーカス大好きで、まあ夏の間木下大サーカスがいたんだけど4回見に行きましたね。で1回見に来た時にまあサーカスが終わった後に子供たちに係員がこの下敷きを配ってて、めちゃくちゃ欲しいんだけど子供にしかねあげないんだよね。で まさか大人の権力使ってゲットしたみたいな子供にちょっとお金を握らせて、もうこれでみたいな。だからそんなことはちょっとよぎったけどしなかった。かなりよぎったけどしなかった。これでドラゴンボールの下敷き買いよしみたいな。さらにね、そこまでして欲しかったんだけど、さすがにやっぱ僕ももう大人なんでね、両親が咎めて、まあそれはやらなかったんです。でもこう最初はまあ4月の初めからまあ8月の終わりまで約2ヶ月間その静岡のある場所で。サーカスをやってて、まあ、8月の終わりぐらいになるとある程度お客さんが引くんだよね。で、まあ、あんまりお客さんがいない時にはもう全員にこれを配ってて、それで僕はこれをもらったわけですよ。とまあそういう体にしときましょうか。と体にしときましょう。本当の話だよ。これはネタじゃねえから。らしいですよ。というわけで次の曲は街にサーカスがやってきた。
おきに。リー君はビールはいらない。あ、いいです。ほう、うん、なるほど。ちょっと今頭回り始めたんで。ちなみにサーカス見に行ったことある方っていらっしゃいますか。うん、おお。何サーカスを見た。いろいろあるよね。ボリジョイとか木下とか。木下見ましたね。やっぱ木下だよね。次は泉緑地。どこで見たそれは。緑地公園。大阪の万博花博か。はいはいはい。あの辺ですね。おお。なんか今のシルクドソレイユっていうやつやってるし、はい、あれすごい気になってて、見たことありますよ。あるんですか、はい、あれめっちゃやばいらしいですね。すごいですね。あの去年はクーザーはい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 、はい、あれ見に行きました。あれ確か映画化しましたよね。あれちゃうんか、あれシルクドソレイユの方か。なんか 3D でグワッと前出てくるみたいな。いや、あの DVD めっちゃ出てますよ、スタイルとか。ほんまっすか。それリアルにやってるやつを映像で残して、それをそのまんま DVD 化してるっていう感じ。多分そんな感じだと思います。はぁ、ひょっとして君はサーカス好きなのかい。微妙に。え、なんだよそれ。どんな鉄砲玉飛ばしてるんですか今の。いや、ここで僕の計算では彼が、あー大好きですよって言ったら、ここでチアーズってやろうと思ったんだよ。微妙な空気になったじゃないか。まあ世の中はこういろいろうまいこといかんこと。まあね、うん、まあ計算通りにいかないのが人生だよ。でもここまでサーカスので引っ張ったからにはさらにサーカスシリーズ続くよ。まあサーカスには、まあ、そういう楽しい面もあればなんか物悲しい面もあるんだね。でまあ今から歌う曲は世界中に微笑みをっていう曲で、まあ、これは今日のザ・オニニアコースティックの中で、まあ、唯一カバー曲なんだけどね。これはザ・ダイナマイツっていう昔の GS 世代の、まあ、バンドのヒットした曲で、なんかね、僕はこの曲はまあ昔から好きなんだけど、でこの曲を初めて人前で歌ったのは、まあ、10年前ほど僕はアイルランドに留学してて、でそこでまあその最後の日に、まあ、クラスメイトの前でなんかウルルン滞在記みたいなノリになっちゃって、なんか日本の歌を一曲歌ってくれと言われて、まあ、この曲を歌ったんだけどね。まあその曲をやりますよ。あ、ごめんなさい、やっぱりビールください。今焼きまんまで始めようかと思ったので。いや、だから今やりましょう。なるほど、はい、じゃあちょっとリー君のやる気満々のためにちょっとお時間くださいね。え、嘘。いや別にもう始まっちゃっていい。兄さんのマヨネーズもらっていいですか。なんで。返してよ。ああ、すいません。最近のコンビニってすごいですね。このサイズのマヨネーズ普通に売ってるんですよ。ちなみにこれで68円です。何の宣伝だよ。いや、意外と安いなと思って。いや、でもこれを高いと捉えるか安いと捉えるかってまあ人それぞれなんですけど。でもステージ上で、なんていうか、当てをもとか、まあビール飲むなら上がるけど、当てもつけてステージ上でやるって珍しいね。あ、ありがとうございます。酒飲みはでもビタミン取った方がいいんですよ。まあそうだね。ありがとうございました。つうかバーか。ん？バーか。うん。ステージ上バーか。ライブバーボイスですからね。まあいいや。じゃあ世界中に褒めよう。笑うのさ。
サーカスシリーズ終わると思ってるでしょ。まだまだ続けよ。さすがサーカス好きですね。次の曲はね、顔なしっていう曲なんだけど、まあサーカス顔で定評のある顔なしね、まあ千と千尋の神隠しっていうアニメが、アニメーションの映画があるんだけど、まあ僕はその顔なしが大好きでね、何か顔なしっていう、まあ今日はそうだね、顔なしだよ。ちなみにジブリ系の映画って全部なんか、なんていうんですかね、モデルあるんしてます？場所の背景とか、そのなんか物体のルーツみたいなのが必ずあって、でちゃんとロケに行ってそこで素材引っ張って、でそれをあの全部コンテに残してるんですって。ちなみにトトロは死神じゃないらしいですよ。じゃあ何なの？え、トトロはトトロですよ。それとは身も蓋もないけどさ、トトロってね、なんかお腹の上に乗りたいよね。ふっかふかすからね、うん、テンピュールよりふっかふかすやね、うん、でも僕はトトロは傘を持ってあのバス停で待ってるシーンが大好きだね。ああ、いいですね、うん、まあそんなざれ言はさておき。続けといて。顔なしだよって、顔なしだよってさっきから何回も言ってるよね。ちなみに千と千尋のこれだけ最後これだけ、千と千尋のあのなんていうか建物とか欄干とかっていうのは台湾に行ったら見れるらしいですよ。台湾のあるエリアの場所らしいですね。そうそうそう、フェイスブックで見た。そんなコンビニエントな。で監督そう顔なしだよ、行ってよし。ちょっとごめんなさい、下ネタ話しました。君は雲
大きでこの曲は最後のブレイクのところで、まあ普通だったらとかブレイク入れればいいんだけど、僕はなんかどうしてもそのブレイク音がここは嫌だから、あうんの呼吸で言ったのね。でも小声で必要なことなんですさてここでちょっと次回のライブ告知をさせていただきたいと思います。違いますよ、何のことか言って青いミスつまりだったかな、青いミスつまりだったかな、違うんですよって若干揉めてます小競り合い、まあどうしてもいいよ、はい、やりたい方でいこうか。あ、じゃあ告知させてください。次回12月1日にライブが決まっております。場所は、新海地、港川の、一番星食堂という場所でやらせていただきます。まあ普段この、まあ、アコースティックデストライブもそうなんですけど、共同の、主催者の、人参さん、今日は、萌えさんですね、はい、そうです、萌えさんですね、はい、萌えさんと宴さんが、一緒にやってるイベントです。で、今回は我々、アコースティックスタイルでやらせてもらってますけど、普段は、宴さんがエレキギターを弾き張って、で自分がドラムを叩いてっていう形で、まあやかましい音をやってます。で、まあ12月のイベントは、対バンで、まあ、我々と、その人参一座と、神戸の、ラ族という名前 の、 バンドがあるんですけど、そのラ族というのがですね、ローリングストーンズを愛してやまない方がボーカリストで、御年も50後半なんですけども、すごいかっこいいステージをするんで、で、まあまあそういう方呼んでちょっとこう最後ガツってやろうかなっていう感じですね。はい、以上でございます。ちょっとリアクション何か何かこうリアクション欲しかった。時間決まってんすか。あ、時間決まってんすか。時間、はい、なんだからスタート時間。あ、8時だね今のところ。ああ8時らしいっす、はい、もしお時間あったら、すごくかっこいいステージに乗せられる方なんで、うん、まあまあ我々もかっこいいっすけどね、見てもらって分かると思いますけど。何がその霊障みたいなアウェーって怖えって鼻で笑われているけどね。あーですね。じゃあ青い水玉に行こうか。はい、行きますよ。ワン、ツー、スリー、フォー。
るからって遠慮しないであのオーダー言ってくださいね。喉も渇くでしょうし。はい、オーダー頼みたい人。俺に愛をください。あ、なんかめんどくさいけど。あ、すいません、じゃあビールと愛ください。反応なし。あ、そうビールと愛で思い出した。今日ね、めちゃくちゃ久しぶりにあの昼飯マクド行ったんですよ。で、ハンバーガーのバリューセット買って、で、こうポテト L サイズにしてくださいつって、で、まあポテトが全然上がってなくって、ちょっとお時間いただくんで、で、番号札もらって待っとったんですよ。ほんなら後ろのやつがまあまあちょっとちょけた若い子やって、2人組でポテト L とスマイルくださいって言いやがって、うわ、ベタなことやりやがったって思ったら、店員さんはすごいなって思って、もうちょっと若い子に言ってあげてくださいってすって言いよったんですよ。えーって、うめえこの返しと思って、うん、まあその話を思い出したんだけど、ラーメン屋でライライ亭ってあるんだけど、この辺にはないけど、で、なんかこうトッピングつけてほしい、トッピングで、まあ例えば背脂を抜いてくださいとか、ネギを抜いてくださいとか項目があって、最後に5番目が情熱抜けませんって書いてある。それが一番鬱陶しいんだよ。入った瞬間に、僕は1時ぐらいにいたんだけど、お客さんも誰もいなくて僕一人なのに、入った瞬間にいらっしゃいませってみんなで言ってて、食いにくい情熱は、はい喜んでみたいな、情熱抜いて、そんなとこでもいい話だよ。あ、絶対あれですね、店内のこう奥のところに松岡修造の肖像画とか入ってます。熱いね。熱いですよ。その情熱ね、ちょっと僕は情熱ってやつが苦手なんだよね。その次がなんとね、その情熱具合をいい感じで抜いた曲だね。あのこういうパーカッションとかって触ったことある方います？誰かいたら。ああ、まあそうやな、うん、こういうパッカーションで、これカホンっていう楽器なんだよ。カホンって言って、もともとはペルー の民族楽器なんですよ。で、それがスペインに渡ってこう楽器に昇華したっていう。もともとイスケンこうなんか通信手段なんですね。モールス信号みたいな感じで、この低音と減り叩くと高音が出るんですよ。で、これの組み合わせで遠くの人にこう何かを伝達するっていうためのものやったんですけど、まあ、楽器として使えますよねってなって、で、こういう風になったという、うん、これはちなみに自分で作ったんですけど、めちゃくちゃ簡単な構造なんですよ。ベニヤ板貼って、で、中にこう響き弦貼ってるんですけど、その弦も今ないカホンっていうのがあって、もうドンっていう音とこのシャリって音がないんですよ、うん、全部ポコポコいいんですけど、なかなかでもいい音するね。ありがとうございます、うん、なんでメンバー褒めてんだよ。3500円で売っときますよ。いらない。さてで、でかよ、うん、で、なんだよ。え、すっとくとくでしょ。まあ、じゃあ始めていいんだよね。打楽器って、ね、こういうかしこまったもんって思うじゃないですか。これボンゴっていうんですけど、これも低い音と高い音が鳴ってて、このヘリ叩くとで、こういう音になるんですよってなるんですけど、皆さん思い出してください。イニシエの昔、我々がまだアコゴだった頃、テーブルの上に置いてあるものっていうのをこう鳴らしてましたよね。で、やめなさいって言われて、それをいつしかこう大人になってからやんなくなったと。そういう経験ございませんか？いや、そんなことせえへんかったし、みたいな。そんなことないってやってるって、ほんまに。で、せっかくなんで、今手元にあるものを楽器に変えたいと思います。で、メロディーに合わせてね、まあこれ、タンバリンです。こういう感じで、基本のリズムはこういうリズムは、
さんでやってみたいと思います。硬いヒール履いてある方結構ええよ。気分はあれよね、アイリッシュダンスよね。そう軽い感じで好きなように詐欺だと思ってるので、そして我々ミュージシャンっていうのはやっぱりこうどこまでいてもエンターテイナーなんですよね。だからどれだけこうお客さんを巻き込むかとか、どれだけ今目の前に人を楽しませるかっていう、そこやと思ってるんですよね。結局その例えばお金を出して映画を見に行くであったりとか、お芝居を見に行くであったりとか、どっかに遊びに行くってなった時に、そこでがっかりするポイントってきっとあるんですよ。こんなはずじゃなかったって、それは自分が思い描いてるイメージとかけ離れたものっていうのを与えられた時に、いやちょっと待てやって、なんでこんなまずいもの出してないみたいな、うん、なんが往々にしてあるんで、じゃあそのまずいものをまずいなりに楽しむためには自分を解放しないといけないっていう、そこがきっと重要だと思います。ということで、実は次が最後の曲でございます。長々とありがとうございます。ってなんか笑ってきてくれるかな。いいと思う。なんでここだってそういう流れじゃないですか。あ、でも今日あそこでユースター配信してるからね、みんなちょっと後ろ向いて、あ、手振ってみて、映ってるよ、映ってるよ、インプットしたでということで、うん、まあ、最後の曲なんですけど、こうせっかくこういろいろこうやってもらったので、ここに楽器が、楽器触ってみません？はい、楽器触ってみたい人手を挙げて。お、なんだよそのやり取りは。あんじゃ、もうランダムに選ぶ。そこのピンク色の人、君、後ろ振り向いた君だよ、上がってくる。で、一番最初に乗ってくれた、今メガネかけてる奥の人、あなたです。あなたです。あとリー君一人。もう一人どうしましょうかね。俺やっぱメガネっ子好きなんですよね。メガネ好き。ダメですか？顔ではないんですけどね。ダメですか？結構本気です。ああ、ダメですね。はいはいはい。ということで、3名上がってきて、ステージに。どうぞ。で、触っていただく楽器はこのカホン。さっきも言いましたけど、この真ん中を叩くと低音が鳴ります。端っこを叩くと高音が鳴ります。ただ、端っこ痛いんで、ここだけですわ。
で、ボンゴ、これがちっちゃい方が高音になります。大きい方が低音がなります。これを2人で叩いてもらいます。ということで、どうしようかな。あ、これでいいか。よいしょ。もう気にしたら、こちらにお一人、こちらにお一人。どうぞ。皆さんズボンですね。じゃあ大丈夫ですね。おーい、デストロイ。デストロイ。でですね、このカホンに一人座っていただきます。で、もし可能であれば、こう。っていうリズム。じゃあ、レイ君。はい。カホン顔をこの3名の中から一人選んでほしいんだけど。おお、一発で。じゃあ、カホン顔の中から答えられると。お二人にはこっちを交互に。いや、抜かなくていいんだけど。俺が勝手に靴脱いだだけなんで。こっちが先。こういう。1、2。まあ、じゃあ今日持ち帰ります。参加費。そう、そんな、そんな感じ。参加費パネル。で、ドン、タン、あー、そうそう。ちょっと叩いてもらっていいですか。ドン、タン、ドン、タン、ドン、タン。せーの。そのままリズムキープ。リズムキープ。ダンドンダンドンダンドンダン。絶対リズムキープだよ。ワンツーワンツーワンツーシーフォーク。なんとなく。
こんばんは、続いては人間一座と言います。一曲目には共にという曲で とね、近くの人しか見えないっていうね、悲しいね、これね、ほんと。まあ何やったか、何になったか分かりますか、今。見えてないでしょ、皆さん。こう、
全然後ろ向いちゃいね。これもうこのまま燃えとりましょう。もうね。前は。はい、それで美しい歌という曲ね。太陽は ラララ笑っていた。ラララちなみにそのストラップはどれぐらいの周期で買い張るんですか？
まあ週1くらいかな。週1くらいで、うん、なるほど、ありがとうございます。なんつうか、あの中身だけをこう入れるわけですね。注入。ああ。なくなったら大きいものから注入。あ、注入して携帯用として。そうですね。なるほど。カード持ってるってね、これ、ね。お守りからっていうね。次はですね、イメージしてる曲ですね。いきます。しながらかなとこう触ってしまうというね、こうなんかこうどうもこう触ってしまうんですよね。こう落ち着きたい時にこうかなとこうあーっていうね。ちなみにそれは触る用のものなのか吸う用のものなのか。もうどっちも両方万能でこれはもう。なるほど。私の健康のもとですねこれはね。うん、まあ、普通の人で言うと多分あのまあトマトと同じようなもんなんですよね多分ね。僕にとってはマヨネーズですということですよ。
重しにもなるね。便利だなマヨネーズって。はい。付き合いたい。公園のね、一番星食堂というところですよ。私にはね、この思い出深いっていうことですよね。実はまあ、マヨネーズつながりというかね、このね、一番星食堂のちょっとマヨネーズつながりっていうのがあってですね、マヨネーズ嫌いな人にはどうかなというところもあるかもしれませんけど。いいでしょ、それ。いいですね、これね。いいっていうか、もう自分のやし、これ元から。手作りやし。ね。ちなみに、人参食った時にはマヨネーズかけて食ってたんですけど、俺基本的にたこ焼きとかの粉もん系はマヨネーズ抜いてくださいって言いますからね。ノーリアクションかよ。チューニング始めだよ。ね、粉もん言うまで基本的にね、中にマヨネーズもすでに混ぜ込んでるタイプがあるんですよね。その方がカリッとするんで。豆知識がいっぱいついてますね、リーさんって言ったらね。ねえ、
こう玉手が玉あごめんなさい噛んだから若干危なかったよ。たまたまっててずっとたまたまって言ってしまいました。すいませんね、申し訳ないね、本当に列が回らないっていうか、これやばいですねこれね。続いてですね、まあまあそんな私なんて言われて自分を愛してるわけですよ、ね、自分を愛しているからこれとんでもないね慈愛のソングを歌ってしまいますよ次ね。私へというね、もう私へ私へ私へということですね。はい、私へ行きますね。青春している曲なんですけどね、ちょっと聴いてください最後。
ありがとうございました。皆さん、たくさん飲んでね、たくさん遊んで帰ってください。ありがとうございました。次が吉田兄弟が今日の最後の演目になるんですけど、その前にちょっと5分だけちょっと休憩入れるんで、この間にトイレに行きたい人、オーダー頼みたい人、まあ5分間ばかりなんか、まあ、適当にやっててください。こっちはこっちのセッティングはあります。じゃあまあ今日は本当ね、まあ、まったりして飲むなり食うなり好きにしてくれ。以上です。
もハゲるね。もうハゲるね。お待たせおばいたしました。はい、ありがとうございます。吉田兄弟でございます。ですね、とりあえず基本的にマイクなしの生声で通させていただこうと思いますので、もし聞こえねえよっていう瞬間があったら手を挙げていただければボリュームを上げますのでよろしくお願いします。あんまり面白くなかったですね。滑りましたね、はい、基本的にあんまり滑りがちなキャラではあるんですが、はい、我々吉田兄弟と申しまして、この前の4月末に、朗読のユニットとして初めて舞台に立ちまして、で、まあ、そのご縁で、まあ、その時もこの雪宴さんのイベントだったんですけれども、そのご縁で、まあ、今回も朗読で参加させていただくことになりました。はい、まあ、普段はね、どっちかっていうとお酒を飲むのがメインみたいな、基本的に飲み歩いてる人たちではあるんですけれども、舞台上ではちょっと朗読ユニットとして頑張ってみようと思います。はい、では本日そんなこんなで始めさせていただきます。エグニカオリのキラキラ光るという小説、昔豊悦と誰だっけ、薬師丸と、あと最近見なくなった筒井道隆で上演した映画があるんですけれども、まあまあそういったような映画化されたりもした小説を今回朗読劇で30分に進めさせていただきまして、それをやらせていただきます。では始めさせていただきます。水を抱くようなものだろう。背中にざわざわと冷たい気配がした。水を抱くようなものだろう、あいつとの結婚生活なんて。ムツキの父親のその言葉を聞いたとき、私は何と答えたのだったか。その後彼は世間話をした後帰っていった。水を抱く、その言葉は私の中にくっきりと刻まれてしまった。このごっこみたいに楽しくて気ままで都合のいい結婚生活の代償なのだと思った。何を考えているの。人生のこと。淘汰むつきに嘘吹く私。彼は真顔でうなずく。ベランダで星を眺める夫とアイリッシュウイスキーなどを飲みながらこうやって夜風に当たるのは私にとって至福の時である。私は星には興味がない。星を眺めるむつきが好きなのだ。寒くなって暖房の効いた室内にそそくさと引き上げると紫のおじさんと目があった。水彩で描かれたおじさんはたっぷりとひげを生やしている。絵の前に立ち私は歌を歌った。おじさんは私の歌を聴くのが好きなのだ。雨降り大月さんを2番まで歌ってから寝室に行き、まずコンセントを差し込む。頃合いを見計らって毛布やらベッドカバーやらをめくり、十分に温まったアイロンをシーツの隅々まで滑らせる。手早さがポイントだ。集中して真剣にやる。これがムツキが私に要求した唯一の家事だからだ。出来上がったベッドに毛布で素早く蓋をしてコンセントを抜いた。どうぞ。ありがとう。私たちは10日前に結婚した。私たちの結婚は説明するのに恐ろしく厄介である。寝室のチェストの一番上には2通の診断書が入っている。私の家族が知っているのはそのうちの1通。私の精神病が正常の域を逸脱していないという矛盾した日本語で書かれた診断書だ。精神病というのは非常に抗議な言葉でしてね、あなたを精神病ではないとは言えないんです。でも大丈夫、情緒不安定という程度ですよ。お酒だってそのせいです。結婚でもすれば落ち着きます。そうあのトンマな医者は言った。結婚でもすれば。その言葉のせいで私は7回も見合いをさせられた。何度目かのデートの時にそれを話すとムツキは朗らかに笑った。ははは、常に傷持つ者同士ってやつだね。私はリビングでウイスキーを開けながらふと自分の義理の父親に返した言葉を思い出す。大丈夫です、私セックスが好きじゃありませんから。ムツキは女性を抱くのが好きじゃない。だからキスもしてくれない。つまりこういうことなのだ。アル中で情緒不安定な妻にゲイの夫、まったく常に傷持つ者同士だ。コン君の話をして。コン君と山に行った時の話。行ったことないよ。じゃあどんな話でも。
私は手に持ったウイスキーの氷を白紙代わりにカラカラ言わしてムツキにねだった。ムツキはエビアン水を飲みながらゆっくりと話し始める。コーンはね、無類のいたずら好きなんだ。それも友達をからかうんじゃなくて、罪のない一般市民をターゲットにしてしまうんだな、あいつはいつも。いたずらのバリエーションはすごく豊富でさ、どれも他愛のないものなんだけど、僕が気に入ってるのはね、映画館でのいたずらで、ヒレンモノとか不治の病の子供とか、泣かせっぽい映画に入ってね、いかにも泣きそうなやつの横に座るの。可愛らしい大学生カップルの彼女の方とか、一見ほぼさん風の格好をした女の子とかね。それでその子が泣く寸前、涙がじわって膨らんで今にも泣こうって時にさ、コンがくしゃみをする。それもすっごいやつ、ブワックショーイみたいなね。その子は泣き出すタイミングを逃しちゃって笑うに笑えなくて、それはもう気の毒だよ。鼻はグズグズなっちゃうし、情けない表情になっちゃうし。ムツキはそう言って恋人のいたずらの様子を思い出して笑う。コン君はなんでそんなことをしたの？コンはそういうやつなんだよ。私たちはお互いに恋人を持つ自由のある夫婦だ。結婚した時にお互いにそう決めた。ムツキからコン君の話を聞くのは好きだ。コン君が猫と喧嘩をした話、コン君とムツキが喧嘩した時の話。私は今日もムツキのベッドにアイロンをかけながらそんなことを考えている。恋人のことだけど。ふと後ろからムツキに声をかけられた。羽根木さんのことだったら私たちもうとっくに別れたわ。そう言ったでしょ。証拠。今はムツキだけで十分よ。証拠。僕は何もしてあげられないんだよ。ベッドの用意ができました。さあどうぞ。私はムツキをベッドに追いやるとリビングでウイスキーを開ける。悔しい。何かはわからない。悔しい。振り返るとユッカエレファンティテスの木が私を見ていた。コン君が結婚祝いにくれた木だ。私は手当たり次第にコン君の木に向かって周りのものを投げつけた。証拠。起きてきたムツキの顔を見た瞬間、私は言葉にならずに泣き崩れてしまった。ごめん、もう恋人の話はしないから。ムツキのその言葉も私には半ば聞こえてはいなかった。コン君は。翔子ちゃん。年下のくせに私をこう呼ぶ。大学生のコン君はムツキが仕事に行った後にひょっこりと顔を出して朝ごはんを食べていく。そしてパックではないちゃんと絞ったオレンジジュースを要求する。いいね、オレンジの匂い。休日の朝、妻のいる風景。今日は平日だし、私コン君の妻じゃないわ。僕も妻が欲しいな。それに妻って女なのよ。そう言うとコン君は驚くほど真剣な顔をしている。そうだね、男の妻ってのは見たことがない。でも僕は男が好きなわけじゃない、ムツキが好きなだけだ。それじゃあと私は思う。それじゃあ私と同じだ。コン君がムツキの子供を産めたらいいのに。そう言った私の言葉にコン君は飲みかけのオレンジジュースを置いた。誰かに何か言われたの？子供でも産んだらって。いいと思うよ。ムツキのお母さんは人工授精を考えてみたらって。今度はコン君は何も答えなかった。ねえ、銀のライオンって知ってる？草食性で体が弱いの。色素が薄くて銀色でみんなと違うからはみ出しちゃうの。だから銀のライオンだけの共同体を持って遠くで暮らしてるのよ。ムツキもコン君も銀のライオンみたい。私コン君のことも好きよ。僕もだよ、翔子ちゃん。別の日の夜、コン君とムツキと3人でご飯を食べた。コン君が泊まっていくことになって、ムツキは嫌がっていたけどリビングにシーツを持ってきて、3人でムツキを挟んで川の字になって寝た。こんな時間が大切だった。本当に本当に大切で手放したくないのだ。こんな時間が変わらずに続けばいいのに。休日、私は友人を待ちながら遊園地のチケット売り場の脇に立って通り過ぎる若い女の子や家族連れを眺めていた。本当はムツキも来るはずだったのだけれど、今朝早く連絡があって急いで出勤してしまったのだ。遊園地なんて何年ぶりだろうか。正直ムツキがいなくなった以上遊園地はかなり面倒くさかった。私もやめにしようと思ったのだけれど、ムツキに友人に悪いからと拝むように言われたのでなんとなく来てしまった。ムツキにとって誠実であるというのはとても重要なことらしい。
私の友人に対しても私に対しても彼の友人に対しても、なぜだろう。それが時として私をすごく残酷な気持ちにさせる。お久しぶり、翔子ちゃん。そこで偶然会ったのだと決まり悪そうに言う友人の横で、のっぽの羽木さんは立っていた。変わってないね。体はここにいるのに心はどこかにトリップしたような危うい感じがそのままだ。あなたも変わってないわと私は言った。何を言ってるのかわからないところが、これは心の中で思うだけにしておいた。友人を問いただそうとすると、羽木さんがチケットを買いに行ってしまい、遊園地に入ることになってしまった。友人は来なかったムツキのことを聞かなかった。それにしても遊園地というのは不思議なところだ。遊ぶつもりのなかった人間さえつい軽率に遊んでしまう、なんとなく体力を使い果たしてしまうような有無を言わせぬ空気があるのだ。私たちは順調に乗り物を制覇していった。旦那、どんな人？優しい人。乗り物に乗りながら聞く羽根木さんにそう答えてしまってから、私は恐ろしく憂鬱な気持ちになった。そんな軽々しく一言で片付けるみたいな言い方は全然違う。ムツキはもっと、そのもっとの続きがなくて困っていた。久しぶりに見たな、翔子ちゃんの眉間のシワ。ねえ、彼女を責めちゃダメだよ。旦那に頼まれたことなんだから。何を言ってるのかが分からなかった。誰が誰の旦那に何を頼まれたというのだろう。乗り物を降りた。待っていた友人に詰め寄る。友人は言う、ムツキの言葉を。僕は遊園地には行かないことにします。こんなお願いは変に思われるかもしれませんが、翔子のボーイフレンドだった羽根木さんをご存知でしょうか。このところ翔子は不安定で、ボーイフレンドを持つのもいいと思うんです。僕じゃ役不足なんです。かといってその辺の男というわけにもいきませんし。体中の煮えくり返るかと思った。すぐに帰ってムツキをぐちゃぐちゃに殴ってやりたい。そう思ったら涙が出て、涙の粒がちぎれて熱い。許せない、本当に許せない。そう思った。私は大きな声を上げて泣いた。友人のカバンを取って、黄色いハンドタオル、アドレス帳、化粧ポーチ、サンカルスケース、中のものを次々に地面に叩きつけた。周りにざわざわと人垣ができ、誰かが転換ですかという声が聞こえた。私は生まれて初めて担架というものに乗り、医務室に運ばれた。ムツキが来た時、私は浅く浅く眠っていた。ムツキは私のおでこに乗ったタオルを上げ、張り付いた髪をかき上げる。ムツキの指はちょうど秋の温度。ムツキの手が私の体を抱き上げるのと同時に、私はムツキの胸に顔を押し付けた。ムツキの体温、ムツキの心音、私は子供みたいな安心な気持ちになった。一度も性交渉を持ったことのないムツキの体は不思議なほど私の肌に馴染んだ。ごめん。そっとムツキが言った。まるで水の檻だ。優しいのに動けない。ムツキには私の気持ちが、私にはムツキの気持ちがこんなにもくっきりと分かってしまう。私たちはどうしてこんなにお互いを追い詰めてしまうのだろう。ムツキにとって誠実であるということはとても重要なことらしい。そういえばお見合いの場でもそうだった。憤慨なさるでしょうけど、僕は結婚なんてする気はないんです。そうバカ正直に言った。ムツキはそういう意味でいつもバカ正直だった。玄関先にムツキの父の車が止まり、ムツキの両親が出てくる。少し遅れてうちの両親の車が止まり、降りた父と母が玄関に入っていく。急遽開かれる親族会議。その発端は遊園地の一件で不審に思った友人にムツキが全てを打ち明けたところから始まる。全てを聞いた友人は未だその事実を知らない私の両親に伝え、うちに来た父は何かの間違いだろうとか、君は男女じゃないよなとかムツキに言っていたけど、答えてくれないムツキにやがて沈黙した。父はムツキの両親を呼び、一緒に話がしたいと言った。そして今日、その席が設けられたテーブルは重いものと鋭いものが充満していた。どうしてご子息を結婚させようなんて思われたんです。ご存知だったんでしょう。二人が愛し合っての結論だったからです。それなら私たちに相談があって叱るべきでしょう。それよりも私は翔子が相談してくれなかったことが悲しくて。母がよよよと泣くと、ここまでが第一ラウンド。
第2ラウンドの流れを変えたのは私が持ってきたチェストの中の2通の診断書だった。ムツキがエイズに侵されていないという診断書と、私の精神病が正常の域を逸脱していないという診断書だ。冗談じゃないですわ。同性愛なんて個人的思考の問題ですけど、精神病は遺伝するかもしれないんですよ。個人的思考？男女ですよ、男女。それに比べれば情緒不安定なんて一時的な問題だ。そうです、アメリカじゃ猫も借子もカウンセラーにかかっている時代ですよ。こうなった以上は君、もちろんその何とかとかいう恋人とは別れるんだろうね。別れます、と言おうとしたムツキを遮って、私は言う。もしムツキがコンフンと別れたら、私もムツキと別れるわ。場は一気に静まり返った。気まずい沈黙と疲労感の中、バトルを演じた両夫婦は帰っていった。私はなんだか無性にコン君に会いたくなった。コン君を家に呼び、夜まで遊んでご飯を食べて、そしてまた3人で川の字になって眠った。この時本当に思った。この時間さえあればいい、この時間を守りたいのだと。そしてその翌日、岸田睦月様、翔子様、しばらく旅に出ます。行き先は東北か南米、もしかしたら沖縄かアフリカかもしれません。心配しないでください、お元気で。そんな手紙を残して、コン君は不意にいなくなった。事態を把握するのに、私は手紙を5回読み返す必要があった。コン君がいなくなった。私はコン君の大学に連絡を入れて、実際に行ってみて、それでも手がかりがつかめなかった。コン君の実家にも連絡を入れた。帰ってきた形跡はなかった。飛行場に電話を入れて、全ての飛行機の搭乗記録を調べてくれと頼んでみた。オペレーターは取り合ってもくれなかった。コン君に一体何したのよ。気がつくと私はムツキに向かって怒鳴っていた。泣きながら怒鳴って怒鳴って、泣くのにも怒鳴るのにも疲れて、私は床に膝をついた。そんなコン君から電話がかかってきたのは、ムツキが出勤した後のお昼だった。は？何やってんの？心配したのだ、探したのだという私にコン君が言ったのはそれだったのだ。はあ、翔子ちゃんには言っといた方がよかったか、今回の計画のこと。コン君はそこで計画とやらの内容を話してくれた。本当にたちの悪いいたずらみたいな話だった。私はおかしくておかしくて笑いが止まらなくなった。笑いながら涙が止まらなくなった。だからその間にいろいろ片付けといてよ。よろしくね、翔子ちゃん。ねえコン君。何？大好きだよ。僕もだよ。私は翌朝ムツキに提案をした。お母さんたちに会ってコン君とは別れましたって言って、それだけでいいから。それは真実じゃない、お母さんたちに嘘はつけない。お願い、それだけでいいから。そんな嘘のつける人じゃないっていうのは分かっていたけど、私が強硬に言えばムツキは従ってくれた。ムツキ自身、コン君が帰ってこないことに動揺し始めていたのもあったと思う。友人に私たちはノーマルになりましたと吹聴し、両親はそんな私たちを見てあからさまにほっとした顔を見せた。そんな中、私は産婦人科に行って人工授精の話を聞きに行った。懇切丁寧な説明をしてくれ、最後に何より旦那さんとよく話し合うべきですよ、そう言って締めくくろうとしたお医者様は、私の次に発した言葉に唖然としてしまった。例えば2人分の精子をあらかじめ混ぜて受精させることはできませんか？それはもちろんムツキとコン君の。そうすればその子供は3人の子供になりませんかと。お医者様はただバカみたいに、とにかくご主人と話し合ってからと繰り返した。それでもそう口に出してしまったら、心の中のつっかえが取れる思いがした。うちに帰ると私はコン君に電話をした。計画の話と、ねえコン君、二人でムツキを一杯食わせてやろうよ、そんな話を。三段を立て終わって電話を切る。すべてが終わったら計画通り、ムツキを焦らせて満足したコン君は、私たちのマンションのすぐ下に越してきて、それから私たち三人の生活が始まるだろう。そうやってこの優しい生活が続いていくだろう。それを思う、自然と顔が緩む。後ろを振り返ると紫のおじさんが笑っていた。ようやく自分たちの足で立ち始めた私たちをおかしがるように。いいじゃないか、はたから見れば滑稽なパレードのような生活でも、他人から見てどれほど自然であろうと、それが私たちだ、そうやって胸を張ってやろう、そう決意すると、ほら
紫のおじさんがまた優しく笑った。キラキラ光る、キラキラ光る財布を出して、キラキラ光る魚を買った、キラキラ光る女も買った、キラキラ光る魚を買って、キラキラ光るお鍋に入れた、キラキラ光る女が持った、キラキラ光るお鍋の魚、キラキラ光るお釣りのお金、キラキラ光る女と二人、キラキラ光る魚を持って、キラキラ光るお金を持って、キラキラ光る夜道を帰る、キラキラ光る星空だった、キラキラ光る涙を出して、キラキラ光る女は泣いた、キラキラ光る財布を出して、キラキラ光る魚を買った、キラキラ光る女も買った、キラキラ光る魚を買って、キラキラ光るお鍋に入れた、女が持った、キラキラ光るお鍋の魚、キラキラ光るお釣りのお金、キラキラ光る女と二人、キラキラ光る魚を持って、キラキラ光るお金を持って、キラキラ光る夜道を帰る、キラキラ光る涙を出して、キラキラ光る女は泣いた。ありがとうございました。ありがとうございました。ということで、もうちょっと拍手しな。ありがとうございます。ということで、吉田兄弟でございました。次回というか、次回のライブみたいなものが一応ございまして、11月11日、ポッキーの日になります。こちら、三宮のバー、スケアクローさんというところで、大人の冬入りぐらいの階段というので、まあ、今回あの2人で読むんですけど、1人1本ずつでやらせていただきますので、またよろしければそちらの方も来ていただければと思います。本日はありがとうございました。ありがとうございました。さて、これでまあ全ての演目が終わったわけですが、皆さん手元にクラッカーがありますね。つか僕の手元にはクラッカーがないな。なんかクラッカーってなんか言ってるけどね、クラッカーな気分なんだよね。まあとりあえず今日来てくれてありがとうございます。皆さんと乾杯したいので、一人一人グラス持ってください。お、グラス持ってないやつだけど、今日はありがとう。乾杯。乾杯。で、最後はまあ皆さんこのクラッカーがあるから、これ何に使うんですかね、クラッカーってやつは。クラッカーって何に使うの。まあなぜこのクラッカーを僕は配ったわけじゃないけど、変なカメラは赤いやつが配ってるけど、まあ単純に最後にみんなでクラッカーを鳴らしてみたい、それだけの理由なんだけど、もうみやみやたらにその辺でクラッカー鳴らすと奥にいる秀樹さんがぶち切れるので、この辺を真ん中あたりを狙って一斉にクラッカーを鳴らして、まだ鳴らさない、鳴らさない、狙うなこっちを。違う、真ん中上で、まあアコースティックデストロイというこのイベントのタイトルがついているので、まあ共同主催者のニンジン君に最後にパンクなカウントをでみんなでクラッカーを鳴らします。じゃあニンジン君よろしく。
ちょっと今、練習、練習、まだ流さないで。どんなカウント、パンクなカウント、いくぞーって言って、ワン、ツー、スリー、フォー、パンで、パン、パンで、パンでね、ワン、ツー、スリー、フォー、パンで、ワン、ツー、スリー、フォー、パンだからね、ワン、ツー、スリー、はい、そうですね。ワン、ツー、スリー、フォーなのか、ワン、ツー、スリー、フォーなのか、どっちですか。ワン、ツー、スリー、フォーですね、早くは。どうでもいいよ。いや、結構鳴らすタイミング重要っすよ。ただね、この辺になってね。じゃあ、ニンニクよろしく、はい、行くぞー、ワン、ツー、スリー、フォー。Thank you.